제가 고민하는 이유가 많아서 다 얘기 드려도 돼요? で今悩んでる理由はですね、あまりにも多くてです。今みんな名前を挙げても大丈夫ですか？ 아, 일단 まずは 아라가키 유이様, 호시노 켄様, 감독님 중에서는 監督の中では 신카이 마코토 감독님, 코지마 히데오 감독님. 그리고 제가 게임을 좋아하다 보니까 류가 고토쿠 그 스튜디오가 있어요. 류가 고토쿠라는 스튜디오. はい、龍が如くスタジオね。はいはい。 私は 그것도 漫画が好 같이 き 하고 で、 싶고요. 너무 많죠, 전. 本当にもうぜひ機会があればご一緒したいと思う人は本当にたくさんいます。でも共演してほしいし、一緒に仕事してほしいですよね。できることならね。ありがとうございます。 오네가이시마스. ユエジンさんはジブリ好きなのは僕存じ上げているんですけれども。 네, 네, 맞습니다. 그래서 저는 그 미야자키 감독하고 같이 해보고 싶고요. はい、そうなんです。なので私はできれば宮崎駿監督とご一緒してみたいです。ユエジン 그 さん 같이 하고 싶은 배우는 声だけだけど大丈夫？ 토토르, あ、トトロ。 붉은 돼지. 紅の豚。はい、一緒に仕事したい方ですよ今。あ、ご一緒したい俳優さんの今名前を挙げました。 아, 저는 그 고레다 감독님을 그 작품을 되게 좋아합니다. 그래서 그런 기회가 있을지 모르겠지만 여튼 그분하고 하면 참 영광일 것 같습니다. そして是枝裕和監督の作品もとても好きです。機会があるかどうかは分かりませんが、もしご一緒できたら本当に光栄なことだと思います。ぜひメディアの皆さんには宮崎駿監督に伝えていただければと思います。監督はいかがですか？この日本の俳優さん使ってみたいな自分の作品でっていう方いらっしゃいますか？ 저는 뭐 감독도 했지만 저 배우도 조금 했었거든요. 네. 私は本作においては演出監督を務めていますが、もともと俳優もしております。 근데 제가 최근에 국보라는 영화를 봤어요. 私最近国宝という映画を見ました。 너무 좋았습니다. もうすごく良かったです。 그 이상일 감독이 제 1년 후배예요. 학교. でイ・サンイル監督は私の学校の1年後輩にあたります。 그래서 그 이상일 감독이 캐스팅을 하면은 한번 출연해보고 싶습니다. ですからイ・サンイル監督の作品にキャスティングされたらぜひ出演してみたいですね。俳優の方です。日本人の役割でってアンヌさんがおっしゃってます。これもまた多いです。 네, 제가 일본 여행을 좋아합니다. 그래서 자주 되게 왔었고요. 僕はもともと日本で旅行するのが好きなのでたびたび来ています。 가장 최근에는 뭐 기후현이나 아니면 시라카고도 갔었고. 一番最近ですと岐阜県白川郷にも行きました。 네, 근데 제가 안 가본 데 중에 나가노를 안 가봤는데 나가노에 되게 가보고 싶어요. まだ行っていないところでは長野があります。長野にすごく行ってみたいです。 長野県にぜひ美味しいそばを召し上がっていただきたいんですけれども。はい。 아, 와카리마시타. ありがとうございます。ユエジンさんはなんかここ行きたいなっていうところありますか？ 저는 어제하고 그저께하고 그 가로이자를 갔었거든요. 거기에서 가서 그 온센도 되게 좋았고, 그는 정말 조그만한 동네인데 뛰기에도 좋았고, 특히 그 역에서 그 스테이션에서 우동이 너무 맛있었어요. 네, 전 그래서 이번에는 아주 가루이자가 너무 좋습니다. 가보고 싶은 곳은 좀 천천히 생길 것 같고 일단은 가루이자가 되게 좋습니다. 네.
僕は昨日と一昨日軽井沢に行ってきたんですね。温泉もすごく良かったですし、こじんまりとしたその街中をジョギングして走る感じもすごく良かったです。で、駅で食べたうどんが本当に美味しかったんです。なので今回は軽井沢のことが大好きになりました。またこれから行ってみたいところに関してはゆっくりまたこれからできてくるんじゃないかと思うんですけれども、今回はもう何といっても軽井沢が本当に良かったです。軽井沢ということで、ぜひいつかジブリの森にも行っていただきたいと思いますけれども、監督はいかがですか？もう何とか日本にいらっしゃってるんじゃないかと思いますけども、魅力感じる場所ございますか？제가 한 20년 전에 아사쿠사의 근처에 있는 소밥집을 갔었는데 너무 맛있게 먹어가지고 거기 내일이나 모레나 한번 그 아사쿠사의 소바 먹으러 한번 가고 싶습니다. 私はですね、大体20年くらい前に浅草でお蕎麦屋さんに行ったらすごく美味しかったことを覚えています。ですから明日から明後日浅草にお蕎麦を食べに行きたいなと思っています。はい、皆さん浅草でね、待ってないようにお願いします。よろしくお願いします。はい、ここまでいろいろ質問させていただきました。お別れでございます。映画「やばいよ」に本日はカン・ハングさん、ユージンさん、そしてファン・ビョン監督にお越しいただきました。カンパニーがありがとうございます。盛大な拍手でお送りください。ありがとうございました。